全国各地の馬主たちが手塩にかけて育てた自慢の競走馬、最も強い一頭を決めるドリームレース、ブリーダーズカップが間もなくスタートします。スタートしました。出遅れは外タシツペ生命店。まず何がいきますか。早くも先頭15番スカーレットキング、6番ネプーザかわして先頭、その後は18番ミレニアムマシリカ、13番スノーボールドラム、少し差が開いて3番ルマクテ、各馬1コーナーに入っていきます。少し差が開いて12番タームマドには4馬身空いて10番ロマンスライジング、それから14番サトエルザ、9番カウンターミラクル、この辺りが中段。そのうち8番ブラックシャイン、1馬身空いて7番はじめのダンジ、これから向こう上面に入ります。続きまして16番私のパステル、内から4番シンジ君の絆、5番ツイスターグルーヴ、内から1番ストリートパイロン。 1000m の通過タイムは59秒9、外を抑えて11番コトネタフネス、内を抑えて2番トリアーエズ、最高峰は17番タシツテセーメテオ。各馬冬の東京競馬場を駆け抜けていきます。ここから先頭までは10馬身以上、先頭は6番レッグーザ、後ろに18番ミレニアムマシリカ、13番スノーボールドラン、後位をキープ。各馬大欅の向こうを通過、外から15番スカーレットキング、少し差が開いて3番ムバッテ、1番人気ミレニアムマシリカ現在2番手、少し差が開いて12番タームマドには、4コーナーをカーブし直線コースに入ります。さあ直線の攻防、後続馬が差を詰めてきた。400を切って先頭ネックーザ、その後ミレニアムマシリカ、2頭が激しく競り合っている。ミレニアムマシリカ先頭に立った。あと200、変わらず先頭はネックーザ、スカーレットキング徐々に接近してくる。ネックーザ先頭、ネックーザ先頭で合輪、勝ったのはネックーザ、鞍上は古川奈穂騎手。ネックーザブリーダーズカップを制しました。2着スカーレットキング、3着にはスノーボールドラゴン。